12月21日の誕生花カサブランカについて、花言葉、純粋、無垢、純粋。カサブランカはその白く清らかな花びらから純粋な美しさや清潔感を表現しています。花言葉純粋は、この花が純潔で高貴な美を象徴しているとされ、潔白で清らかな心を表現します。無垢、カサブランカの花言葉無垢は、その鈴白で無垢な花姿から派生しています。花の白さが無垢であり、どこか神聖で純粋な印象を与えることから、無垢な心や純粋な愛情を象徴しています。特徴、12月21日の誕生花カサブランカは、白い花びらと特有の方向が魅力の百合科の植物です。大きな花は6本の花びらで構成され、その中央には金色や黄色の花粉が印象的に広がります。カサブランカは主に夏に咲き、高温多湿な環境を好みます。花の香りは強く、エレガントで優雅な雰囲気を醸し出します。切り花として贈り物や装飾に用いられ、花束に深い意味を添えます。カサブランカは花の美しさだけでなく、花言葉を超えて感性を揺さぶる存在として知られています。